ば、マリには中央に置かれたマリを8番の者がもう一度手に取り、7番の者に、蹴り渡します。一足1回で蹴り渡すことになっております。7番の者は軒の方へマリを、進めることになっております。軒がマリを手に取りまして、一度高く蹴り上げます。そこからニザが始まります。失礼しました。小マリを、しております。先ほど所座と同じように一人ずつが、マリ足が変わっている、そういう状態ですので、マリの感触、あるいはその時の自分の、マリの蹴り方などを調整するという意味合いがあるということで、この時だけはマリを手に取り、2、3回マリを蹴り上げて、次に回すということになっております。今おまりを見ていただくと分かりますように、マリ足たちは右足だけで蹴っております。サッカーのように左足、あるいは頭でのヘディングというのは、作法禁止されております。これで8番から1番の軒にマリが戻りましたので、今から歌が始まります。本日は、正式な、木木ではなく切り立ての竹が立っておりますので、若干マリニワが、この時よりも、一回り小さくなっております。また、よく神様が降りてこられて神がかりやなというような話があると思いますけれども、周りの杖がこの切り立ての本日なら竹の方に、かかりと申しますが、降りてこられて、さらにそのマリに乗り移られ、マリアたちが、気持ちよくマリを蹴れるように、力添えをしていただいています。そのマリを気持ちよく蹴れるということをお願いするために、マリアたちはアリ、ヤー、オーという、マリの聖のお名前を呼ぶことになっております。故に、今お聞きになったようなアリ、ヤー、オーというマリの聖のお名前を呼んで、自分たちがマリをできるだけ長く続けられるようにという思いが込められております。サッカーのように時間制限があるわけではありません。軒がもうこの辺でということであれば、先ほどの所座と同じように軒がマリを手に取るというところで終了することになっております。また本日、このニザには、女性が2名、参加しておりますけれども、男性と女性の大きな違いは烏帽子ですね。頭に冠を女性の場合はつけておりません。これは長らく、男性だけでマリを蹴っていた江戸時代頃から女性も蹴るようになったようですけれども、最近は女性会員が増えまして、今一座に数名の女性がマリを蹴るマリア師として出座しております。
昔は全て階級社会でして、先ほど少し説明がありましたように、その烏帽子は、今の木が縦烏帽子という、先が曲がってない、烏帽子を、かぶっておりますが、それ以外のものは肩掘れということで頭頂部が、曲がっております。さらに装束ですけれども、マリ水管と申しますが、このマリ水管も今色とりどり、さらにはいろんな、紋が、ついておりますけれども、ロシャという、女性では夏の日々、それを用いて水管を作っております。この水管はマリを蹴るために開発されたと言われておりますけれども、袖の下に、草のようなものがついております。これは砂ずりと申しまして、本来、砂を吸って今、武殿の方の屋根に上がったマリを、蹴りましたけれども、これは作法ではなくて、そういう作法があると、少々高等な、作法でして、熟練を要しないと、あの高さの屋根から、下り落ちてきたマリはなかなか蹴りません。ありがとうございます。かなりお稽古をした成果が出てるんじゃないかなというふうに思っております。そのマリ水管、本日は1月の4日ということで、かなり、今年は暖かいんですけれども、普段ですとかなり寒いということですが、このマリ水管は一年中身につけておりますので、冬でも夏でも同じです。夏の生地でありながら、冬でもこのローシャで、できた、マリ水管をつけております。また、下の袴の方ですね、マリ袴は、くず、よく、河原とか最近は中央分離帯の辺にくずがはびこっているような、状態が見受けられますが、あのくずを、繊維状にしてくず布という布を作っております。そのくず布で織られている、非常に珍しい袴になっております。耐久性に、かなりの、効力を発揮しております。でも、現在では静岡県の掛川というところで織られているだけということで、なかなか入手も不可能な状態になっております。そのマリー袴の方を見ていただくと、一人の、武殿の、方に近い、ものが下だけ、青い、色をして、上の方が白くなっていますね。これを裾子、裾だけ濃いと、書きまして裾子という、袴を履いております。他のものは、全体に色がつけられておりますので、この裾子を着ている袴をつけているものは、一応初心者ということになっておりまして、非常に水管も袴も高価なもので、保存会の所有になっております。自分のものではなくて、先輩たちが、卒業されていくと、一つずつ、その袴であり水管であり、ものが変わっていくということになっております。それからさらに下の靴見ていただくと、鴨のくちばしに似ている靴ということで鴨靴と呼ばれております。この下鴨神社、あるいはもう少し上にある上賀茂神社の神官たちは、今我々がやっている公家扱い流と呼ばれておりますけれども、それとは別個の鴨流と呼ばれるようなマリを蹴っている。その時に、いろんなマリ靴がありますけれども、その一つであったというふうに言われております。靴だけはマイシューズでして、それぞれ自分の足に合った、靴屋さんに、足のサイズを測ってもらってぴったり合うように、作られております。さらにその靴を見ていただくと色のついた部分があります。靴の
方は牛ですけれども、その上についているストーズというのは旅のようなものですけれども、現在マリオを蹴ってもその靴が脱げたり、することがないようにストーズと呼ばれているものと靴が縫い付けられております。そしてそのストーズ部分は鹿革でできておりまして、やはり、色によって階級が決められてたというふうに言われておりますので、現在ではありませんけれども、実際、色の違いによって、現在でいうと初心者か上級者かということが分かるということになります。今2番のものが、マリオ、乃木のマリオ2番から受け渡して取りました。そしてマリ中央にマリオを放ちましたので、これで2座が終了ということになります。この後マリアージのメンバーを変えさせていただいて、さらに、もう1回3座を、蹴らせていただくことになります。出座したのと同じように、退場する時も、順番に1番から8番まで、それぞれが、下がって自分の、座につきます。8番のものがマリオを手に取り、これで、2座が終了ということになります。もう見なくていいじゃん。見ない。